1時間ぐらいで43度まで上がりましたね。よし。ドン。ドン。はい、今日はですね、ちょっとね、製品紹介ということで、暑い、すげえ、汗が。ポータブル電源をメーカーさんからもらったんで、ちょっとこれ、紹介していこうと思います。でポータブル電源だけじゃちょっとなかなかねあれなので、それとは別に去年災害の時にちょっと使ったいいポータブルシャワーがありますので、こちらも一緒に見ていきたいと思います。じゃあまず電源からですね。よいしょ。これが EBL さんっていうメーカーのポータブル電源で、よいしょ、500ワットのものまで使えるみたいですね。で、持ち手がついてて、これ電源とライト、あとこことこことここがアウトプットになるのかな。DC って何に使うんだろう、ちょっとよくわかんないですけど、なんかシガーソケットからみたいなやつで取れる、電源取れますね。あと USB が3つで、あとPD 端子、これノートパソコンとかに使えるようなちょっと強めの電気が出るやつが1個と、あと普通のコンセント2つついてますね。で充電はここアダプターも一緒に入ってるんで、電源アダプターで、家の電気で充電してきました。でこっちがなんか別売りの太陽光パネルと、くっつける端子みたいです。で今回ねちょっとせっかくなんで、あの太陽光パネルももらえれば一緒にやりますよって言ったんですけど、ちょっとそっちは、ないみたいで、このポータブル電源単体のまあ、レビューというか使ってみるっていう感じですね。で 500W なのでそんなに大きいドライヤーとか使えないです多分。でこの山小屋にあるトースターも見てきたんですけど、あれ 800W 使うやつだったんでちょっと使えないですね。だからなんだろう、スマホの充電とか、あとノートパソコンの電源、スマホだったら 2,30 回充電できて、ノートパソコンだったらなんか10回ぐらい充電できるみたいなこと書いてあったんで、そこそこ使えますね。で重さが6キロだか7キロで全然持って歩けます。よいしょ、熱い、汗がすごい。で早速電源入れてみるんですけど、今ね見えますかね、よいしょ、よいしょ、 100%、 これ家で充電してきたんで 100% になってます。でその横ライトがついて、これをつけるとここの LED ライトがつきます。防災の時とかにいいのかもしれないですね。よっと。で、なんだろう、これスイッチ押すと、あ、押すとここに DC インのワット数とか切るのか。で、今度 USB が使ってるんだったらワット数とか AC のワット数とかが出てくるみたいですね。よっと。で、上が無線充電っていうんですか。この山小屋ね、電気来てるんですけど、
コードが届かないようなとこもあるんで、まあそういったとこで作業するときに扇風機あると便利ですからね。で、どっち、こっちでいいのかな、よいしょ、コンセントオン、扇風機、お、回りました、お、涼しい、あ、涼しい涼しい、全然違いますね、やっぱ風があるとないとで。で、これで今なんか古い扇風機弱でつけると、よいしょ、30ワットアワーって出てますね、ちょっと見にくいですけど。で、中でつけると37ワットで、強にすると47ワットなので、500ワットだから扇風機強で10台つけられるってことですかね。すげえ快適です。はい、すいません、今スマホの充電を試みようと したんですが、よく考えるとこの動画を撮影しているのが、私が使っているスマホで14プロなんですけど、動画が撮れませんでした。で、ちょっとその動画を一旦止めて、この上のワイヤレス充電のところに置いてみたんですけど、なんか充電できませんでしたね。なんかあれかな、 iPhone 側に設定があるのか、このバッテリー側に設定があるのかよくわかんないですけど、私はいつも USB、 あんまり今までね、無線の充電ってしたこと使ってないので特段問題ないですが、何か設定とかすれば使えるようになるはずです。ちょっと今使えなかったですね。で、日に当たってるのでこれチンチンに熱いな。はい、そんなとこでこれ使えそうですね。これからキャンプ、車中泊、あと防災なんかに使えるでしょうね、きっと。ちょうどね、大きめのモバイルバッテリーというか発電機みたいなやつを家に置きたかったので、今回、紹介いただいて良かったなと思います。本当に家で去年の9月ぐらいですかね、静岡に台風が来て停電になっちゃって1日ぐらい停電になったっていう時がありましたので、そんな時にね、スマホにも充電できるしラジオとかも聞けるしということで、いいかなと思ってます。あと外でね、使う機会があったらどんどん使っていこうと思います。で、それからですね、去年ちょっと扇風機つけっぱなしですいません。で、去年ですね、その災害の時にこの電源はなかったんですけど、静岡県の一部の地域で水がなくなっちゃったんですよね。水道が、水源が詰まって水がなくなったっていうのがあって、で、私のところは大丈夫だったんですけど、親戚のお家がそうなっちゃったので急遽、これ全然案件とは関係ないんですけど、アストロプロダクツでキャンプシャワーっていうのを見つけて、これを持ってってだいぶよく使ってもらっていたようです。で、これが、太陽光で太陽の下に置いとくと水が温まってお湯になりますってやつで、シャワーになるんですね。そんなに高くなかった。で、ここの山小屋電気は来てるんですけどガスがないので、もしそのね、災害の時に水が通ってから使わなくなってもここで使えるかなと思って持ってきました。こうぶら下げて、ここホースがついてて、ここから水が出てくるって感じですね。で、ここがコックになってるというシンプルな作りです。で、これを太陽の下に置いておくと熱が、太陽の熱で中が温まるってやつですね。ちょっとこれで1時間ぐらい置いておきたいと思います。はい、だいたい1時間ぐらい経ちました。で、ちょっと温度を測ってみたいと思います。
で、これがね水槽用の、水温計なんですけど、やっぱ外暑いですね。34度とかを示してます。で、これをこのできた中の水ですね、どれぐらいの温度があるのか見えるかな。ここで見える、ここ見えるか。よし、測ってみたいと思います。水ね、入れるところはこのポチンっていうのでなってて、これを外すとここから水吸水します。それではこうして見えるかな、見えますかね。これで測っていきます。よっ、上がっていくな。41 42 42.8 43。1時間ぐらいで43度まで上がりましたね。ちょっと今水20リッターパンパン入れないで、多分7、8リッターだと思うんですけど、それ1時間置くだけで44度のお湯が作れます。これは画期的ですね。これ災害の時に便利でしょう。ちょっと今ね、夏で暑いのでこれぐらいいっちゃおうかなと思うんですけど、冬でもね、あの日が当たるところに置いていけば、あのある程度浴びれるぐらいのシャワーな、お湯になるんじゃないかなと思います。